大竹さんの方が。JR のあ会社じゃねえからな。あーとか言わないでね。そこ。組み方覚えといてある。みたいですね。うん。この内側に溝あるとここに初めて。はい。初めて見る形のキーです。バッテリーも持ってくるはずだ。バッテリーをね寄付してもらおうと思ってね。俺んちの会社はさ、バッテリーを寄付。日産のキャラバンの1台ダメだったんですよ。おお、はいはい。それさ、バッテリーバーが取り替えためでさ。あら。下向けないと何もできない。下はいいけどさ、帰れるんだ。やばいな。それはやばい。俺のキットが売ってんだよな。帰れんだな。これがここに入るんだ。そうですね。固定で固定するように。入る入る。世界中に移っちゃうから。みんなか。はい、ストップ。
木の方が滑っていいです。これ木がでこれ倒れたって滑るんじゃない？倒れたまんま。今もこうやったから。はい。せーの。